それって八神です。いえ、マジで。はい。
なるほど。待て。はあ。では参る。勝たせてもらうよ。外したか。しまった。お。よし。
イストーン。決める。俺の勝ちだな。あんなやつ。あの、からでも来な。うっせえ。うっせえ。うっせえ。あたれ。だが、
なあ。まったく。まったく。はあ。ライアン流忍法。What?
これが意味するのは、ったく時間食っちゃったよ。この絵は ここだな。これが意味するのは、
矢上さん。どうも。今少しいいですか、先生。あの、三越場くんの動画を見ました。わかります。例のあの動画ですよね。江原さんにはアリバイがあったんじゃないんですか。それなら三越場くんを殺してないはずですよね。でもあの動画は本物にしか見えなくて。ええ、おそらく本物です。あの動画の通り、江原さんは自分の手で三越場を殺したんだと思います。ただそうなると、同じ日に起きた痴漢事件の方にトリックがあったことになります。え、先生は江原さんに痴漢された被害者のこと知りませんか。名前は間宮ゆいと言います。知りませんけど。間宮ゆいの旧姓は鈴木でした。彼女は13年前に黒川学園の生徒だった鈴木ゆいです。え、鈴木ゆい。そんな、じゃあ江原さんはゆいに痴漢したということですか。彼女を知ってるんですね。もしかして先生と同級生でした。そうです、高校の3年生の時に。多分そうじゃないかと思ってました。でも間宮ゆいが痴漢被害者だったことはご存じなかった。だってまさかそんな。先生にしたらありえない偶然ですよね。教え子の父親が高校時代の同級生を痴漢してたんですから。それも1日300万人が乗り降りする駅で。どういうことなんです。間宮ゆいは江原さんとグルだった可能性があります。彼女は全てを承知でただの被害者を装っていた。それが殺人のアリバイ工作であることも知っていてです。は？でもなんでです。なんでゆいが江原さんと。今俺の知る限り、江原さんと間宮ゆい両方に面識があったのは先生だけです。矢上さんは私が二人を取り持ったと。先生は間宮ゆいとどういう仲だったんです。友人かただの同級生の一人だったか。特別親しくしてたわけじゃ。彼女はクラスの中ではちょっと派手なグループにいて、私はそういうんじゃなかったものですから。最後に会ったのはいつです。高校の同窓会なんかは。大学を卒業した頃に会ったみたいですけど、私は行きませんでした。同級生がいじめで飛び降りたクラスですから。じゃあ先生は卒業以来同級生の誰とも会ってない。そうです。なるほど。そういえば江原さんと間宮ゆいには接点というか、もう一つ共通点がありました。え？二人とも過去に身近な人間がいじめを受けて自殺に追い込まれてます。江原さんは息子の敏郎くん、間宮ゆいは同級生の楠本満くん。だから例えば間宮ゆいはそのことで江原さんに共感してたのかも。そして復讐のアリバイ工作に手を貸した。痴漢の被害者を演じることで。どう思います？今のを聞いて何か心当たりは。そんなこと言われても。あの沢先生、もう職員会議が始まりますけど。あ、すぐに行きます。13年前に黒川学園で会ったこと詳しく教えてもらえませんか。間宮ゆいは楠本満の自殺未遂をどんな風に見てたんです。ごめんなさい、これから会議なので。殺人に関わることなんです。江原はわざと痴漢の汚名を着ることで罪を逃れてる可能性がある。おまけに間宮ゆい以外にも三越場殺しの共犯者たちがいます。彼らは今も野放しになってます。そして俺はもしかしたら沢先生もその一人じゃないかと思ってここに来ました。私が？
今もそのモヤモヤは晴れてません。私にどうしろと言うんです？俺が知りたいのは、江原と間宮ゆいがどういう接点でつながったのか。多分先生はその材料になる情報を持ってるはずなんです。それはまだご自分でも気づいてないことかもしれません。とにかくもう行かないと。会議が終わる頃にまた来ますよ。お好きになさってください。あ、沙織さん、八神だけど。ええ、沢先生と話せましたか？ああ、やっぱり彼女と間宮ゆいは13年前同じクラスにいた。同級生のいじめ自殺があった時も。なるほど。その件ですが、星野君の方でもネットで新発見がありました。ん？そのいじめ加害者は河合真也という子で、13年前、ミスル君が校舎を飛び降りた後、逃げるように転校しています。そして大人になると、こちらのカムロ町で働いていたようなんです。へえ、そんなことまでネットで分かっちゃうの？ええ、おまけに河合は同級生を自殺に追い込んだことを武勇伝のように話してたそうです。カムロ町でなら笑い話にでもなると思ったんでしょうか。かもね。組にこそ入らなかったものの、河合はほとんどヤクザみたいな人物のようで。今画像を送りました。5年前に撮られたものです。あ、こいつ知ってる顔ですか？この間 RK のチンピラたちが探し回ってた。ガールズバーのマネージャーだって。確かにガールズバーで働いてたようです。ただその店がどこかまでは分かってません。こいつが河合真也だったのか。でもなんで今になって RK が探すんだ？彼らはその河合を見つけたんですか？いや、ただリーダーの相馬ってやつが言ってた。河合はもう殺されたらしいって。何年か前にカムロ町から姿消してそれっきりなんだ。殺された？ああ、でもこうして見ると最近似たような話を聞いたよな。今度の河合も三越芝と同じ過去にいじめ加害者だったやつだ。それが二人とも殺された？どうでしょう。カムロ町では何らかのトラブルで姿を消す人が少なくありません。理由はだいたい金か女か。河合もそんなケースの一人なのでは？確かにね。河合の件はこちらでもう少し調べてみます。 RK が聞き回ったおかげで街の情報もまだホットなはずですから。沙織さん、どうでした？岩上さんはなんて？ついこの間 RK の人たちが河合真也を探し回ってたそうです。カムロ町で。え？そして出された結論が、河合はもう殺されたのだろうと。おい、随分物騒な話だな。確かに最近
やから系の人たちが誰か探してるっぽかったですね。町の人たちに聞き込んだりして。でもなんで RK が可愛いよ。まさかうちの事件とつながってくるんですかね。RK についてはつながりがよくわかりません。星野くんは引き続きネットで河合のことを調べてください。私はちょっと出てきます。え、八神さんに頼ってばかりじゃいられませんから、少しは私も足を動かさないと。沙織さん、もしかして RK の連中に聞き込む気ですか？ええ、彼らがなぜ河合信也を探してたか気になります。なら僕も行きますよ。一人じゃ心配です。大丈夫、まだ明るいし人目のあるところでやりますから。それに私一人の方が相手も口が軽くなるでしょう。確かにそうかもしれませんけど。あ、じゃあ10分に1回安全確認の電話を入れます。いえ、それも遠慮してもらいます。へえ。一人で町に出るのか？沙織君、くれぐれも気をつけてな。ようこそいらっしゃい、沙織ちゃん。嬉しいね、来てくれて。お邪魔します。こんにちは。ターボーと仲良しの先生よね。あの子は今日一緒じゃないの？ええ。そう、じゃあ遠慮なくガールズトークできちゃうね。なんだいマリネ、それじゃ俺がお邪魔みたいになるじゃないの。ああ、マスターは乙女心分かってくれるから許してあげる。何飲むか迷ってんでしょ。いいよ、内緒でターボーが入れてるボトル飲んじゃいな。あいつ最近ツケが溜まってるし。ありがとうございます。そういうわけで RK の人たちと会えないかマスターに聞いてみようと思ってきたんです。あちゃー、やっぱり仕事の用事だったか。でも沙織ちゃん、おいしそうにお酒飲んでくれるよね。ほんと、なんだかかっこいい。そんな、お二人に言われると恐縮しちゃいます。マリネーと美人が二人並んでるとなんかこう、年がいもなくウキウキしてくるね。あら、ほんとだ。今日マスター、いつもより12ヶ月は若く見える。それじゃいつもと変わんないじゃないの。だって、マスターがそれ以上若くなったら、かっこよすぎちゃうじゃない？ああ、ほんとですね。いやー、しかし RK に会いたいと来たか。実はそこら中にいることはいるんだけどさ、彼らも仇から RK ですかと聞かれて、はいそうですとは言わないんだ。そうね。しかも沙織ちゃん、彼らから結構ディープな話を聞かなきゃいけないみたいだし、そうなるとちょっとだけ難しいかも。ちょっとだけですか。沙織ちゃんほどの美人が街を歩けば RK から近づいてくるよ。ただその格好だと硬すぎちゃうから
少し隙のある服とかメイクにするといいかな。なるほど、そりゃいい考えだ。隙のある服とメイク。ターボーから聞いてるよ。沙織ちゃんがその気になったら、カムロ町のキャバ嬢たちも顔負けだって。それで前から興味があったの。ノーアルタカは爪を隠すだね。キャバ嬢みたいな格好をするということですか？これからすぐに？まあ他の手もなくはないだろうけど、 RK には効きそうな作戦だ。よかったら私が見繕ってあげるから、沙織ちゃんはその中から気に入った服とかを選んだらいいわよ。わかりました。じゃあお言葉に甘えてお手数ですがお願いします。オッケー、任せといて。これはターボーから聞いてた通りというか、それ以上ね。マリさんの前でこんな格好、なんだか恥ずかしいです。何言ってるの、本当に綺麗。いや、そんな。本当に大丈夫だってば。まだ何か足りないみたいね。え？最後に必要なのはプライドよ。私は綺麗だっていうプライド。でも私、そういうのは。じゃあ弁護士としてのプライドは？それはあるでしょ。弁護士としての。オッケー、バッチリ。ほら見てみて。男たちもみんなほっとけないって顔してるよ。こんな気分久しぶりです。ありがとう、マリさん。RK の連中に会いたいんだよね。それだったら私と一緒にスカウトされに行く？スカウト？
RK はガールズバーとかキャバで働いてくれそうな子を見るとすぐ寄ってくるの。特に多いのはそこの占領通りね。二人で歩いてみようか。いいんですか？そこまで付き合ってもらっちゃって私も沙織ちゃんのメイクがどれくらい効果あるか見たいし。いいの、こちらこそ迷惑じゃなければ付き合わせて。